21世紀初頭、アメリカを除くすべての先進国は人口が減少に転じつつあるか、すでに減少し始めていた。あちゅちゅんがちゃん古。各国は様々な対策を講じていたが、最も人口減少が進んでいる日本はなぜかその備えが始まっていなかった。考えないようにしている、危機の接近に気づかないふりをしているとしか思えなかった。驚いたことに、政治的にはこの問題に対してどの部局が主導するかということすら決まっていなかった。失敗した時に責任を取らされることを嫌っているようだった。しかし失敗した時には国が滅んでいるのである。必ず憲法を改正します。さっさとやれよ。それどころではないのではないか。数字だけ見れば GDP は上がっているのに、感覚的には景気はせいぜい横ばいか、むしろ悪くなっていた。多くの人はその原因は人口減少による消費の低迷だろうと薄々感づいてはいた。いいね。炎上。せわしいの。しかしそれも SNS にいいねをつけたり炎上させたりしてごまかした。そうやって目を背け続けてきた日本人だが、人口減少を感覚的に突きつけられた最初の事態は、意外にも社会保障問題でもなければ大学の倒産でもなかった。アイドルと若いスポーツ選手の減少である。マジっすか。アイドルで目立ったのは少女のグループの極端な減少である。一時は佃煮にできるほどテレビ画面を埋め尽くしていた少女アイドルグループだったが、いつの間にか3人組や2人組が中心となり、ソロアイドルも増えていた。質も落ちたにゅー。やかましわ。アイドルの質を維持するという以前に死亡者が少ないらしかった。芸能プロダクションはそれまで地下アイドルと呼ばれていたインディーズアイドルを大量採用した。そのため彼女たちの活動中心地であった秋葉原から少女の姿が消えた。メイドさんは今や都市伝説さ。スポーツ界も危機的状況だった。競技人口が減ったために有望選手が現れにくく、若者人口の多い新興国になかなか勝てなくなった。高校野球は地方予選では1回戦が決勝戦という地域もあった。なんか勝ってもありがたみが薄い。気にすんにゃ、胸を張れ。アイドルやスポーツ選手のように目には見えなかったが、他の分野の人材の減少も急速に進んだ。人手が足りなくて10日寝てません。あれま。特に労働力の不足を補うはずの AI などの IT 技術者の不足が痛かった。福島第一原発のほか、老朽化した原子力関連施設の解体のための技術者も不足し、計画のめどが立たなかった。おい、なんか煙出てるぞ。なんだよ、またかよ。大丈夫かいにゃ。兄弟が少ないので親の介護のために仕事を辞める、いわゆる介護離職も大量発生した。しっかり親孝行せんとにゃ。病院など医療関連施設でも人手不足は深刻で、増え続ける老人に十分な医療が行き渡らず、介護離職者が増えるという悪循環。後を継ぐ人のいない家は空き家になった。管理する人のいない空き家は倒壊の危険があるし、犯罪者の隠れ家にもなった。景観も悪化して街全体のイメージが悪くなり、さらに住民が流出した。ここでも悪循環である。管理できないマンションやアパートはスラム化した。まさに世紀末だにゃ。東京は地方から若者が流入することで人口を増加させていたが、ついに地方の若者も底をついて東京の人口が減少し始める時が来た。皮肉なことに地方の労働力を吸収して農業、つまり食料生産を崩壊させたことが東京に悲劇を招いた。東京都の食料自給率は 1% しかなかったのである。悪いことは重なるもので、温暖化による世界的な異常気象が食料不足に拍車をかけた。食料は世界的な奪い合いの様相となり、ついには東京で餓死者が出始めた。東京が最も極端だが、全国の大都市で同様なことが起こった。人々は都市から逃げ出し始めた。
同じ頃、やはり農業が崩壊した極東ロシアからの飢餓難民が北海道に押し寄せていた。もちろん不法入国だが、すでに政府に彼らを追い返す力はなかった。また、労働力を都市に奪われていた農村部で、彼らは食事と寝場所を与えるだけで、古希使える安価な労働力として便利に使われた。このロシア難民たちを北海道民は半ば差別的に北海オロシャ、あるいは単にオロシャと呼んだ。道民とオロシャの根血も多く生まれた。温暖化による海面上昇とスーパー台風のダブルパンチで東京23区は水没したが、その時にはすでにもぬけの殻だったのが不幸中の幸いだった。地方へ移り住んだ人々は廃集落の耕作放棄地などを耕して自給自足の生活を始めた。こうして農業を基盤とした経済の再構築が始まった。まあ猫には関係ない話だけどにゃ。